はい、今日もね釜石湾内でね作業してますけどもね、湾口防波堤の工事がね着々と進んでおりますね。クレーン船やら台船やら、まあ毎日毎日作業ご苦労さんですね。湾口防波堤のねかさ上げをしてますね。今ねずーっとねかさ上げをしてね、大波でも津波でも越えられないようにね、前より何メーター2メーターぐらいかさ上げしてんですかね。人が歩いてるのを見ると、その上ですから2メーターぐらいですかね、かさ上げしてるの。まあ大変な工事してます。